こんにちは。こんにちは。鈴木販売通販東の中津です。藤井です。今日は当社のカスタマージムニーを使ってデイキャンプ行ってきました。で、デイキャンプだけじゃつまらないので、そこでなんとスペシャルゲストをお迎えしました。元 J リーガーで元栃木 SC キャプテンで現ダゾーンの解説者でおなじみの佐藤祐介さんと元サッカー日本代表の楢橋明さんをお迎えしました。でその時の動画をこれからどうぞ。さあ行きましょう。気分は上々。行こう。レッツゴー。ゆうすけさん大丈夫？お、何これ？プシュンだって。ほら、プシュンって。なんかあれみたい。マニュアル車。ね。エアクリーナーを変えてるから。こういうなんか踏み込んだ時に、うん、ほらおこれらしいよ。あとはなんかこう乗り心地もそんな悪くないじゃないですか。悪くないですよ、まあ、若干こうなんかこう見渡しもいいじゃん、うん、いいなんかインチアップしてるらしい。タイヤが太くなってインチアップしてるんで、やっぱりこうなんかボディの割にはそんな大きくないけど乗り心地もなんか、うん、見渡しもいい。そう、見渡しがいい、うん、でこのマフラーはなんかバイクの専門店のなんか吉田さんというところの会社が作ったところのマフラーらしい。そのマフラーを変えてる。そう、マフラーも変えてる。なんかジムニーの一番のなんかこうカスタムする中でやっぱまずインチアップ、タイヤを太くする、うん、マフラー、エアクリーナーっていうのが結構まずやるみたいよ、みんな。そこにこだわったジムニー、うん、ジムニーに乗る人はそういうこだわりが多い人がいるってこと。いや、すごいよね。だって街とか走っててもさ、いろんなジムニーの形見るもん、うん、だから今日これに乗って楢さん、はい、キャンプに行きます。わかりました。楽しみです。デイキャンプ楽しみです。キャンプ楽しみです。雨降ってますよね。いや、大丈夫です。いやいや、もうあなたが雨男なんで。いやもう本当に。自他ともに認める。今日で俺はあれですからね。もう決定ですからね。自他ともに認める。雨男です、僕は。もう正直に言います。だから怖かったです。いや、本当に。すげえ、これ。なんか全然でも思ってたほど、乗り心地全然悪くないし、いいですね、シートの硬さとかも、うん、じゃあ自分、みんなジムニー乗ってる人は自分なりのジムニーを持ってると思う。いやいや、もう相当こだわってるでしょ、ね、そういうことだ。オリジナルじゃ嫌だってことだ。オリジナルの人もいいけど、すんごいプシュンプシュン言うんだけど、これだからエアクリーナー、マフラー、ね、中も狭くないし。だってこの車乗って今芸能人の間とかでもキャンプ行ってソロキャンプとかって流行ってるんですよ。あ、うん、ちょっと大きいとね、やっぱコンパクト性をね、いやこれから求めないといけない。大事ですね。なんかこれ遊び車としてはやっぱ最高なのかな。街乗りでね、キャンプとかも行けるし。あ、でも全然音もなんか静か。俺もっとだいぶもう何十年も前ですけど、
乗ったことあるんですよ、友達が乗ってて。すごい疲れる印象あったんだけど、全然だね。なんかこうもうちょっとこうコンパクトなのかなと思ったけど、なんか乗ったら結構なんか広々できる。進むやつあんまりないから。
奈良橋さんの運転の帰りは、はい、よろしくお願いします。お願いします。ゆうすけさん行きますよ。お願いします。ゴー。よかった。どうですか走り。いや運転しやすい、危な、運転しやすいですよ。車軽いです。皆さん、今回の動画どうでしたか？ジムニーの楽しさ伝わりましたか？ジムニーでデイキャンプ、すごく楽しかったですね。そうですね。そうですね。そしたらまた今度、あの別の動画でいろいろジムニーの楽しさだったり、いろいろカスタムだったり、またいろいろやっていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしかったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。さよなら。